ところを通過しております。また本日はこの後も引き続き接近している台風14号の影響を受けまして機体が大きく揺れる見込みでございます。お座席にお座りの際にはシートベルトが腰の低い位置で緩みのないようしっかりと締まっていることをご確認ください。なお大きく揺れましても飛行の安全には支障がございませんのでどうぞご安心ください。Ladies and gentlemen, you are currently experiencing turbulence. Please ensure that your seatbelt is securely fastened.